今日は抹茶ミルクプリンを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、抹茶ミルクプリンを作っていきたいと思います。今回のプリンレシピはですね、火を使わずに混ぜて冷やすだけで簡単に作れるレシピです。とてもミルキーで濃厚な抹茶プリンに仕上がります。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントもありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。牛乳、生クリーム、お砂糖、練乳、抹茶、粉ゼラチン、お水、黒蜜。今回はこちらの材料で作っていきます。まず生クリームに関しましては、こちらは動物性の乳脂肪分が 35% のものを使用していきます。こちらは植物性のホイップで代用していただいても OK です。植物性のホイップを使うとすっきりとした味わいに仕上がります。動物性のね、生クリームを使っていただくとコクのある仕上がりになります。そして甘さですね。今回はお砂糖とプラス練乳で甘さをつけていきます。練乳を加えていただくことで甘さにコクが出てミルキーな仕上がりになります。ただね、練乳がない場合はこちらはお砂糖で代用していただいても OK です。その場合はお砂糖を大さじ3杯入れてください。そしてあとはですね、今回カラメルの代わりに黒蜜を使って作っていきたいと思います。お好みでこちらをカラメルにしていただいても OK です。ということで早速こちらの材料で作っていきます。それでは早速作っていきます。まずはじめにゼラチンを溶かしていきます。お水をまず耐熱容器に入れてください。そしてこちらを電子レンジ 600W で40秒加熱します。はい、40秒加熱しました。今回はお水を電子レンジで加熱したんですが、こちらあらかじめお湯を用意しておいて、お湯を使っていただいてももちろん OK です。そしたらこの中にゼラチンを入れます。そしたらこちらをですね、よく混ぜてゼラチンをしっかり溶かしてください。今ね、すごく白濁としてると思うんですが、溶けてくるとね、透明感が出てきます。そのぐらいになるまでしっかり混ぜましょう。はい、OK です。このようにゼラチンのつぶつぶがなくなって透明感が出てくるまできちんと溶かしてください。そしたらこちらをですね、使うまでこのまま置いておきましょう。それでは続いてプリンカップに黒蜜を入れていきます。今回は 150ml のプリンカップを使用していきます。こちらはお好みの容器で作っていただいて OK です。そしたらこの中に黒蜜を入れましょう。はい、このぐらいね、黒蜜を入れておいてください。それでは続いて生地を作っていきます。まず抹茶パウダーを耐熱の容器に入れてください。そしてここにお砂糖も一緒に加えます。これを一度よく混ぜましょう。このようにね、最初にお砂糖と混ぜておくと抹茶がね、綺麗に溶けやすくなります。今回ね、抹茶を 10g 入れてるんですが、大さじで言うとだいたい大さじ 1.5 杯ぐらいですね。そのぐらいを目安に入れてみてください。そしてよく混ざったら続いてここに牛乳を少し入れます。大さじ2から大さじ3杯ぐらいですね、入れてください。そしてよく混ぜましょう。最初に少量の牛乳で溶いていきます。このように全体が馴染んだら一度こちらをね、電子レンジで加熱していきます。加熱するとね、抹茶のダマがなくなりやすくなります。こちらを電子レンジ 600W で20秒加熱してください。はい、20秒温めました。そしたらよく混ぜてください。そして抹茶のダマがないようにしっかり混ぜましょう。最後こすのでね、そこまで厳密にやらなくても大丈夫です。でもある程度まではね、しっかり混ぜておきましょう。はい、これで OK です。そうしましたら続いてここに練乳を加えます。そしてよく混ぜましょう。よく混ざったらここに牛乳を加えます。そしてよく混ぜます。そしてよく混ざったら続いてここに生クリームを入れます。そしてよく混ぜましょう。はい、このように綺麗に混ぜたらこの生地をですね、電子レンジで一度温めます。だいたい人肌程度まで温めてください。冷たい状態でゼラチンを加えてしまうとゼラチンのつぶつぶができてしまう時がありますので、必ず人肌程度まで温めてからゼラチンと合わせるようにしてください。それではこちらを電子レンジ 600W で1分加熱します。
はい、1分加熱しました。そしたらもう一度よく混ぜてください。この時に人肌程度になってれば OK です。まだ少し冷たいなと思ったらもう少し加熱してみてください。そしたらこちら溶かしておいたゼラチンを中に加えます。この中に入れてしっかりゼラチンを入れてください。そしてよく混ぜましょう。はい、 OK です。そしたらね、一度こちらの生地をこしたいと思います。こすことでまだ少しだけ溶けきれていない抹茶などを取り除くことができます。ただですね、そこまで気にならない場合は生地をこす工程は省いていただいても大丈夫です。そしたらこちらこしていきます。結構ね、こうやって底の部分に残ってたりもするので、一度ねきちんとこしていただいた方が仕上がりもね綺麗になると思います。はい、そしたら軽く混ぜます。はい、 OK です。そうするとね、とても滑らかな生地に仕上がります。そしたら続いて別のボウルに氷水を用意してください。そしてボウルを当てて氷水でね少し冷やしていきます。そうすることで生地が分離することなくね綺麗に仕上がります。生クリームを使うとね、どうしても固めた後に生地が分離しやすいので、ギリギリまでねこのように混ぜながらボウルの中で冷やして、その後固めていきます。そうするとね分離しにくくなります。ただあんまりやりすぎるとねこの中で固まっちゃうので、やりすぎないようにだけね注意してください。冷やしている最中は必ずね混ぜながら冷やしましょう。はい、 OK です。これで常温ぐらいのね温度になってれば OK です。で目安としてはこうやってねほんの少しとろみがついてきてるの分かりますかね。こんな感じ、シャバシャバではなくてちょっととろみが本当に緩いとろみがついたかなっていうぐらいで大丈夫です。あとはね常温ぐらいの温度を目安にしてみてください。そしたら氷水から外します。あとはねこちらを型の中に入れていきます。この中に入れましょう。はい、このように入れてください。それでは残りも同じように入れていきます。容器に入れました。今回は 150ml のプリンカップ3つ分になります。こちらは目安にしてみてください。そしたらですね、こちらをバットに乗せて上にラップをかけます。そしてこのまま冷蔵庫で 2,3 時間しっかり冷やし固めてください。はい、今3時間冷やしました。ラップを外します。このようにとてもプルプルで美味しそうに仕上がってます。あとはねここに生クリームを絞ったりトッピングなどはお好みでやってみてください。今回はこのまま仕上げます。これで完成です。はい、これで抹茶プリンの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにとてもねプルプルに仕上がってます。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。プルップルです。いただきます。美味しい。もうねすっごく滑らかで抹茶の味が濃厚です。そしてね後味がねすごくミルキーな仕上がりになってます。黒蜜と一緒にいただきます。いただきます。黒蜜ともすごく合いますね。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の抹茶のミルクプリンのポイントです。まずはじめにですね、今回カラメルの代わりに黒蜜を使ってます。こちらはお好みでカラメルを下に敷いていただいてもいいですし、黒蜜なしでもね抹茶ミルクプリンだけでも美味しく召し上がっていただけます。こちらはお好みでやってみてください。そしてまずはじめにですね、ゼラチンをきちんと溶かしておいてください。今回はお水をレンチンして温めて、その中にゼラチンを入れて溶かしたんですが、最初からお湯を入れてそして溶かしていただいてもどちらでも OK です。そして抹茶パウダーに関しましては、こちらは少量の牛乳としっかりなじませて、そして一度電子レンジで加熱してください。そうすることでダマができにくくなります。そしてしっかり溶いたら残りの牛乳と練乳、生クリームと合わせてください。そして生地をしっかり混ぜたら一度ね生地を温めるようにしてください。生地が冷たいとゼラチンを入れた時につぶつぶができてしまう場合がありますので、必ず人肌程度まで温めてからゼラチンと合わせるようにしてください。そして容器の中に入れる前に少し氷水に当てながら生地がね常温ぐらいになるまで冷やしてください。こ
こであんまり冷やしすぎるとボウルの中で固まったりしてしまいますので、冷やしすぎだけには注意していただけたらと思います。そうすることで冷やした時に分離せずに綺麗に仕上げることができます。そして甘さに関しましては、こちらはお好みで調整していただけたらと思います。今回黒蜜も入れてるんですが、このミルクプリン単品だけでもね、しっかり甘さがあって美味しい仕上がりになってます。なので黒蜜と食べると結構甘めに仕上がってますので、ちょっと甘すぎるなという時はお砂糖の量を少し減らして作ってみてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は抹茶ミルクプリンを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。